うん。うん。ああ、今何時だ。うん。やっと寝れたと思ったらそんな時間経ってないのか。まあそうだよな。こんだけ体だるかったらなかなか寝つけないよな。ああ、冷たい。やばい、ずっと寝っぱなしだが体が痛い。首も痛いし。やばいな、体中全身バッキバキしてる今。いや、でもこれはマジで意地でも寝て、早く治さないと。遊びにも行けないし、何より、ダイエットもできないし。よし。もう一回寝よう。どうか、寝れますように。やあ、姫。今日の動画も楽しんでくれたかな？君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また、俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ。俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。